26年モデルのツアラカラーいっぱいあったじゃないですか。はいはレッドそれにリンク車両とリンクしたカラーバリエーションになってます。ということで、まあ、レッドグレーブルーグリーン結構深みのあるっていう感じですね。4種類カラーバリエーション、まあ本当にスポーティーなデザインですね。このジム行っちゃいそうですね。確かに逆にこれがかっこいいけどね。俺はこれが好きですね。これは去年のモデルですね。これもいいね。でもなんか質感ちょっと変わりましたよね、今年と。確かに確かに。今年のがしっとり、少し柔らかめ、テロテロ。気になりました。イエーイ。